こんばんは、鈴木。鈴木です。今日はオレンジスパイニークラブさんの金木犀を兄弟で歌っていきたいと思います。いきます。たまりにたまって。また迷惑かけて無邪気が過ぎた僕を叱って ああでもないこうでもない君に愚痴吐いて息間に合ってる坂道の途中でぶちまけたサイダー襟をつまんで揺らして生ぬるい風で汗は乾いてく信号のない十字路二人で話した日が暮れるくらい呆れるくらい信号のない十字路君は反対方向見ていた、ずっと見ていた。やっぱビビッと来てるよ。君のイメージ金木犀よ。香りまでもそうしちゃうなんてバカね。夏の終わりの初夏の気温は気持ちをとっくに乗せてた。最高、あんた最高。くどきた心臓パンと割れる。